ガツガツ食べてます。はあ、食え食えみんな。お前いいのか食わねえのか。やべえ、お前ら食ってんの見せたら腹減ってきたな。今日朝血糖値高かったからな。ああみんないっぱい食えな。今日昼間はないいもん食えたからなみんなな。